旅に出ます。あなたの知らない人と二人でいつかあなたと行くはずだった。あるまだ浅い信濃路へ行く先々で思い出すのはあなたのことだと分かっています。その寂しさがきっと私を変えてくれると思いたいのです。さよならはいつまでたってもとても言えそうにありません。私にとってあなたは今も眩しい一つの青春なんです。8時ちょうどのあずさ2号で私はあなたから旅立ちます。愛の隅であなたを待って私は季節に取り残された。そんな気持ちの中の焦りが私を旅に誘うのでしょう。いつまでたってもとても言えそうにありません。こんな形で終わることしかできない私を許してください。8時ちょうどのあずさ2号で私はあなたから旅立ちます。さよならはいつまでたってもとても言えそうにありません。形で終わることしかできない私を許してください。8時ちょうどのあずさ2号で私は